さあ、バックストレッチから130R に向かっていく。縦位置列になっています。さあ、大井の後ろからブルーのカルネイロ狙っています。東コース試験狙っていく。ラインを変えていきます。その後ろからは三浦愛がつけています。日立オートモティブシステムズ試験、あおっと、コースアウトギリギリ。なんとか踏ん張ったブルーのカルネイロ。18歳。さあ、4番手争いがサイドバイサイドになっている。
坂口セラ3番手、4番手に片山、そしてカナンバー35、6番手争い、河野俊介の後ろからブルーノカルレイロがついてきた。さあブルーノカルレイロ、河野俊介に迫っています。テルツーノーズ最終コーナーを立ち上がってくる。河野俊介も踏ん張ります。ホームストレート、さあスリップを使いましてブルーノカルレイロ、アウト側から行きます。前に出た、サイドバイサイド、ブルーノカルレイロが前に出ました。順位が入れ替わる。ブルーノカルレイロがこれで6番手に浮上。トップ坪井、2番手宮田、差は1秒ちょうど。ラップタイムが1分54秒台がこの2人、後方では笹原も54秒台です。追い上げている9番手笹原右京も50、まず大糸式が、56秒台、1分56秒065、坪井翔、宮田里友、3番手に坂口セナ、前との間隔が接近はしていますが、ブルーノカルレイロが前だ。130ワードを立ち上がりました。17、3位が坂口セラ、カナンバー2、ぜひお名前を覚えておいてください。そして4位はカナンバー8の片山義明、5位が金丸優、6位がブルーノカルレイロ、7位が笹原右京、8位が河野俊介、9位大湯俊樹、10位が根本優樹、11位が三浦愛、12位が山口大六、13位が F3N クラスジェイクパーソン、